あんなこう、あんな小さなこう、小さなこのなんていうんですか、店のこの乱れを直すんですね。うん、まあね。新たな一面知りました、三田さんの。どっか遠巻きにバカにしてるよな、俺を、お前は。なあ、今の人生ってバカにしとけよ。どうせ普段こんなことしねえくせにとか思ってんだろ。これが富山団地なわけね。これもう富山公園に入るんです。これがまだ公園じゃないですか、ここは。あ、これまだ公園じゃないよ。あ、うん、まあその富山団地な。はい。昔後輩たちがここで何十人レベルのなんか喧嘩して、はい。まあ、壮絶なごちゃまんとそのギャラリー含んでなんかガキがやったんだよ。はい。その時に、まあ、やたらちょっと体臭の強い子がいて、はい、脇側の、ええ、よっちってやつなんだけど、はい、そいつが勝ったよ。あ、その喧嘩に勝ったやつが。なるほど。一番脇側のやつだった。低所得のそういう苦悩がある団地だから、はい、よく人が亡くなるんだよ。あ、高齢の方がたくさん住んでらっしゃって、うん、そうそうそう、あの高齢の人の、うん、霊というか御霊というか、そういうのって怖くないだろ。そうですね、優しい感じというか。確かに確かに、うん、おじいちゃんおばあちゃんが亡くなったんだなってだけだから、はい、別に動物とかも含めて、ええ、悪いあれじゃない。でもこれが若い男女ってなるとこう山で死んだって思うと怖いよな。そうですね。やっぱ人の恨みみたいなルサンチマンっていうか、その恩が入ってるから。そうですね、うん、年寄りの老衰なんかちょっと美しいというか綺麗なもんだよ。うん、みんな死ぬんだから。はい。ボンジョビか。そうだな。今来てんだろ。ああいうの見ると全員ボンジョビに見えるから。あの左から2番目にジョン・ボンジョビじゃないのね。聞いてこいよ。いや、ま、どう見ても10代ぐらいですよ彼らは。あれか、あの解散したあれに似てるな。ワンダイなんとか。あ、ワンダイレクションでしたっけ。 あんな感じだろ。俺よく知らねえんだよ。僕も知らないです。見たことないです。俺はガンズとモトリークルーだけ聞いてた人だったのもんだから。あ、はいはい。他のやつら知らねえんだよ、よく。うん、一本木ですからね、その辺のウルトラはね、うん、そうそう。流行に乗れないんだよ。いまだに俺の中でガンズがかっこいいから。かっこいいだろ、ガンズ。ああ、 今でもかっこいいと思いますよ、アクセル・ローズ。はい。でもアクセルはあんなにブクブク太ったけど、ウルトラさんはいまだにこうスマートにいらっしゃいますね、本当に。お前体型も管理できないやつが事件を扱うからよ。確かに。で、今その俺は死生観について語ってんの。あ、失礼しました。その年寄りの、まあ、誰もが人は死ぬって言っただろ。はい。だからお前も死ぬんだよ、俺も死ぬし、はい、嫁さんだっていつかは亡くなる、うん、死について考えたことあるの。あんまりこう、今後全て考えたことないかもしれないですね。うん、若い時はな、はい、若いっていうか、ガキンチョの時は、まあ、いつ死んでもいいやとかな、はい、そのちょっと無鉄砲に早く死んでしまうようなこと、ちょっとかっこよさみたいなのもあったの。無茶をするとか。なるほど。あの昔の侍とか時代劇見てても、あの人斬り岡田伊蔵とか、はい、ああいう散り方ってかっこいいなって思ったの。あ、太く短く。うん、それが大人になればなるほど、はい、死にたくなくて。あ、なるほど。絶対長生きしたくない。俺はしたいんだよ。なるほど。昔
昔の織田さんじゃちょっと考えられない発想かもしれないですね、うん、それはね。酒飲んでアホみたいに酒かっくらって俺は早く死ぬんだとか言ったら自分がもうかっこ悪すぎて。あ、なるほど。何が何でも行きたいよ今。やはりそれはあのやっぱ愛する伴侶を得たっていうのはやっぱでかいかもしれないですね。まあな。お前も愛する伴侶が現れたら変わるよ。あ、わかりました。じゃあちょっとがむしゃらに探したいと思います。うん。がむしゃらに探す？なあ。そんな毎日酒かっくらってたら、お前。何かを犠牲にしなきゃ入ってこねえから。例えば酒を断つとか。はい。いや、いいんだよ。この我々の星を探す過程でな。はい。そのプロセスの途中で。ええ。まあ、プロファイル見てる人の中から。あのカメラマンさん実はいいんじゃないかっていう女性が現れるかもしれないだろ。一応うちのカメラマンはあのフィアンセを募集してるから、そう言っとこうと思って、いつでもコメントくれよ。ただ残念なことにウリタファンとかウリタ純子の動画を見てるユーザー層っていうのは 99.9% ほぼ男だから。あ、昔からなんで。そういうデータがもう出てるんですね、うん、女性のファンなんか聞いたことないよ。むしろいらねえよ。野郎のあれだから。うん、野郎の世界観。そうそう、野郎以外にモテるなんてダサい男に俺はなりたくないんだよ。ゲイじゃないよ。はい、わかります。ゲイじゃないけど、野郎から見た興味の対象であってほしいの。あ、なるほど。あ、男は惚れる男でありたいと。まあ、惚れるというかそうじゃなくて、ええ、女から興味の異性みたいなのっていうのはもう俺の中でチャラいんだよもう。あ、うん、もうそれでいいよ、もう俺には嫁がいるんだから。あ、確かに。だってウリタさん頑張ってくださいって 女性のファンに言われても、はい、お前なんかに分かる世界じゃねえよって思うの。あ、確かにあの女性には冷たい印象がありますね。うん、まあいいんだよそれで、うん、自分の奥さんにだけあれすりゃ。まあちょっとカメラマンの嫁を募集するわ。あ、頼むよ。はいはい。ところでよ、はい、あの俺の知人がな、あ、失礼しました、殺すから。ちょっと待ってください。ボンバーマン見てない。もしもし。あ、どうもどうもどうも、お疲れ様です。はい。あ、送りました。昨日の、はい、大丈夫です。はい。すいません、後ほど用意します。ごめんなさい。終わったのか、話になんてお前の仕様みたいな。あ、失礼しました。どうぞどうぞ、鈴木は。いや、あの、はい、俺の知人がこの間、クラブ買収したんだよ。あ、タイでな。クラブってあの踊るクラブの方ですか？違う違う違う、あのサッカーのフットボールだよ。あ、俺よく知らねえんだけどサッカーのことは。はい。あのタイなんかじゃあれらしいよ、その、まあ、ビッグビジネスなんだよトップカルチャーは、はい、ほんでな、もう本当に名門のチームにいた選手がいて、はい、ユベントスとか俺よく知らねえけどマンユーとかあるだろ、その、はい、そういう本当のドリームチームで活躍してたっていう選手を皮切りに何人か束ねて、タイの元プロサッカー選手がまあクラブを作って、はい、それがもう全員参加の本当もう究極のトドカルジョみたいなのをやるっていうんで、そのタイのな金持ちと組んで俺の知り合いがクラブ買収したんだよその、はい、でまあ国際交流試合みたいなのやるらしいんだけど、すごいんだよそのレートが。あ、レート半端じゃないらしいよそのかけ方が。でまあその元ユベントスか、まあ、どっちか知らねえけどマンユーなのか、はい、にいたっていうそのストライカーが、はい、まあ、狂気のオウンゴールみたいのを決めるらしいんだよ。なるほど。八百長をやるってことですね要は。まあそこは俺も知らねえよ、はい、言い切らせんだよその八百長とかいうの。俺その言葉嫌いだから。
まあ、ちょっとその悲しみの自殺展みたいのをやるらしいんだよ。だ、競技のオウンゴールで、はい、その瞬間にもうレートがブワッとなるらしいよ。わかるだろ。だからもう蹴る瞬間も時間も全部上がってるらしいよ。もうその国またいでそのやるからすごいらしいぞ。なんかその分かっちゃってんだよその勝敗が、うん、どこに球放るかって。乗っていいよ。なんかそれ前回 の, あのボクシングの話によく似てるんですけどお前今回のメイウェザーどう思ってるの。あ、メイウェザーまあ正直、まあ、試合は見ますけども、まあ、どっちでもいいかなって感じですかね、うん、これムカつくんだあのハゲ、あいつ。どういう意味で。俺もともと応援好きだったの。あ、はいはい。コナー・マクレガーの試合とかもスポーツバーで見たから。でもお前何考えてんだよ。その那須川選手と、はい、そのエキシビジョンかなんかで、でも出るとか出ないとかってそうやって脅かして自分の付加価値をこうなんかあれしてるだろ。そうですね。あれがムカつくんだよ。その何が言いたいかってな、はい、お前自分が思ってるほどそんなにお前は別に魅力がもう過去のやつなんだよあいつは。もう、うん、40過ぎの、はい、自分とお前日本に来てその稼ぐことをあたかもその財布のようにな、はい、踏み台にして俺はこれだけ稼ぐっていうその勘違いが、はい、ムカつくんだよ。でそれを好きにさせてるそのライジンも、はい、まあ、安川選手のためにな、まあ、体張ってるその若い子のためにそんな前生意気な態度なアメコーに取られてんだったら、はい、徹底的に裁判してやるとかな、うん、やりゃいいのに。メイウェザーなんかあいつ年にしたら俺の2公演なんだよ。あ、そうですか。杉並の俺の2公演の先輩の方が多分強えな。あ、まあさっきも言ったけど、はい、結局死生観の話もね、まあ、嫁を募集するとかそんな話もしたけど、はい、結局大事なのは食生活なんだよ、はい。食の乱れっていうのは食生活の乱れっていうのは本当にいろんなネガティブなことになるから。いろんなことがね。確かに私もなんかそのレトルトばっか食ってお腹もちょっと太ってきちゃって、まあ、当たり前じゃないか。植物油が悪いから結局、はい、これから本当無添加のそういうちゃんとした本当野菜もオーガニックとかそういうふうにした方が絶対いいから。そうすればちょっとインスタントとかそういうのも絶対ダメだね。ちゃんと自炊してそういうふうにやってくれる女見つけた方がいいよ。わかりました。心の乱れと、あれ食生活の乱れだから。あ、そこからちょっと改善してほしいから。まあ、今度野菜でも渡すわ。 ありがとうございます。おやすみなさい。どうも失礼します。